ご入場の際は危険ですので、ゆっくり歩いて前の方に続いてご入場ください。コロナ禍でテレビの活動が活発な12日間ぐらいでどういう活動なのかということを気象庁のホームページだとか自治体のホームページを見てしておくということが必要です。またですか。何もないんだよ。ああ、そうかそうか。Stand
There's a line out. Yeah, line out here. Microphone. これがあれば、このメニューその時になんかいろいろ特に3名立ちいろいろやってるんで、そういう意味で復刻編成っていうのもありだとはあるんですよ。数読み切れないのと、販売店さんも少ないんですよね、そうするとね。こうやってバラバラな状態なんですけど、レジンで固めてあげたりするとこんな風にできますし、ちっちゃい枠であれば基本ローストは再生産の神経のものなんですよ。逆にプレスマギはちょっと知らんかった。そうですね。ちょっと一回分解したことなかなかちょっと変わる。ああ、当時はまだプレスマギ第1行だったらやっぱなんとか話してくれるみたいな。
テージをこれすごいね。家です。
この4つは僕のだ。僕はね、なかなかこういう集中してできなくてね。この間ちょっと話しましたけど、少しこのタイミングで取れたら。わかりました。全然いいです。改めて。共通ってことは
いただき